YouTube に謝りたい。僕はですね、YouTube に嘘をついてしまいました。本当に申し訳ない。YouTube さん。YouTube の Twitter で、あなたの初めての投稿した動画は何ですかみたいな、そういうツイートがあったんですけど、で、そこに、ちょっと軽い気持ちで、手根を裂いてヒゲ根にしてみたっていうね、リプライをしたんですよね。うん、でね、まあ、そしたらですね、YouTube さんからですね、初回からそれは天才すぎますみたいな、生き生きとしたリプライが来てしまったわけなんですよ。でさ、やるわけねえだろ、そんな尖りに尖り切ったけど、やるわけねえだろ、YouTube! というわけで、もうこれはちょっと、俺の両親が痛みすぎて、ちょっと活動休止不可避だなということで、今回はですね、有言実行、思考を裂いてヒゲ根にしてみたー、許してください。ゴミも甚だしい、分かってる、でも嘘はよくないということで、今回は本当にね、くだらない企画なんですけども、まあ、言ってしまったのはしょうがない、やるしかない、というわけで、やっていきたいと思います。大会でバーテバーウィズヒゲジー。はい、どうもチームシコンです。だから今シコンを探してるんですけど、あ、見てください、ありました、シコンでございます。こちら、これは何の葉っぱなんでしょう。これよく見かけるやつですね。これはいただきましょう。ね、死ぬ、うしょ、きた、ブリブリのシコン、きた、やったぜ、ありがとうございます、神のシコン、うん、シコンシコンシコン。いろんな葉っぱを取っときます。はい、この辺のね、これはですね、葉っぱがね、こう平行脈なんで、これはですね、ヒゲ根になってますね。おお、全然取れへんやがない、見て、ここはやばい、シコン速攻のパラダイス、ね、平日の昼下がりからシコンとヒゲ根を探しているというね、不審者は私なんですけれども、いや、非常に植物というのはね、自分がどこに入るべきかというのを知っているです、知っていますよね、うん、これでちょっと新種ちゃうか、これ木や、これ木、ダメダメダメ、待って待って待って、これちょっとシコンないぞ、これシコンないぞ、これ、うわ、これはダメだ、慎重に、え、うわー、ちぎれた、はい、シコン、シコン取ってきました。じゃあ今からヒゲ根にしていきたいと思います。まずこの太いね、ちょっと紛らわしいのはカットしていこう。うわい、おっしゃ、いくぜ、じゃあここから一刀両断、ちょっと包丁か、これさては、包丁の方がいいな、ほんまごめん、包丁ごめんな、ちょっと失礼、あっ、かてぇ、待って、クソかてぇ、シコン、かった、待って、シコンクソかてぇぞ、これ、え、ごぼうの火じゃないぞ、これは、待って、これ、ヒゲ根にできん、ちょっとこれ、どうしたらいい、匂い、何してんや、俺。これでできんかったらもう YouTube さんに謝る、マジで、できます、せーの、おら、お、おっしゃ、いける、希望が見えた、希望が見えたぞ、絶対にてめえよ、ヒゲ根に、ザラー、ヒゲ根に、鼻かゆい、とりあえず見てくれ、シコンを真っ二つに裂いたぞー、道のり長すぎちょっと YouTube さん、これこの企画こんなきついって聞いてへんて、俺マジで、うん、シコンシコンシコン、文明レベルで言うとこれマジで1900年代の技術かもしれん、これ素人がそっとやちょっとでできるもんじゃないかも。しゃあ、できたー、約1時間半かけて作ったヒゲ根、こちらです。てれー、どうよ、どうよ、どうだー、これはヒゲ根だろー、何ね、これ、これ何ね、問題に出てこられたらめちゃくちゃ困るな、これ。ヒゲ根より太いけど、シュコンより細いっていうね。まあ、これを作って、まあ、終わりっていうのも、まじけないんで、今からね、ちょっとドッキリをしたいと思います。草使用類のくせに、ヒゲ根になってるドッキリー
理系なら葉っぱ食べただけでソシオリかよし端子よりか分かる説え、イネムギトウモロコシでうつゆ草ゆりチューリップの話してる。まあそう話してる。端子よりね。端子よりすごい企画やすごい企画だよ。だいぶ尖ってますね。だいぶ尖ってますイネの天ぷらとか食べて端子よりやないかいってことをやるってこと。あ、そういうことそういうこと。嘘やん。こなされる。だいぶ信頼されてるぞこれすごい嬉しくない第一問目こちらです。名称不明。だいこれ。ちなみにこれ総使用類やったらその中で合弁か利弁か分けなあかんってことだ。俺そこまで見てねえわ。できました。おいというわけで葉っぱの唐揚げです。葉っぱの唐揚げ、いいね。頼むからさ、食べれるものやんな。1問目なんで。でもさ、揚げられたら衣のせいで毛状か平行か分からんくなっとるわ。いきまーす。せーの、はい。えかっ、えかっ。うまっ。食べれますか。え、おいしい。あ、でもアニメ感じたな、ちょっと。意外と深い。もうこれ二人違った瞬間にもう動画終わり。動画終わりね。いやいや、いきますよ、はい、いっせーので、ソシオ類。今回の雑草はソシオ類でーす。うえー、こんなん食ってた、マジで。うん、これどう見てもソシオ類やな。これソシオ類どう見てもソシオ類やわ、うん。じゃあ続いての雑草はこちらです。いいですねこれ、うん、生き生きしてます。はい、というわけでできました、雑草のオイスター炒めでございます。はい、じゃあ2問目いきます。はい、作るの早いな。うん、君らあの手際良すぎ。ほんまに手際いい。作るの早いな。いきます。はい、あー、せーの。ん、え、怖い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 。なんだこれ。これは噛みたくない。まあでもまあまあまあ食えるわ。なんかおじいちゃんの髪の毛みたいな。あのおじいちゃんの、おじいちゃんの髪の毛みたいな、なんか食感なよな。これでもいい難易度だと思いますね。まあどんだけ難易度いっても二択やから。一斉ので、三種類。おお、分かれた。タン。そう、何を感じた？さっきのはこう葉っぱがこう面になってたよね、うん、今回はちょっと線状やったよね。ああ、だからどちらかというと単種類は線状というかこういう細長いものが多い、笹みたいな感じ、ね、そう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 っていう分類じゃないかという予想。まあこの程度の考察しか我々できません。できません。回答はこちら、草食用類です。かったーい。じゃあ、まあ、じゃあ全部当て続けてほしいな、俺は。もうやる気っすか。分からんけど、これどうぞ。一応でもまあ、8問ぐらいありますか。いや、これ一応デュースで。デュースって言うの。デュースって言ってるのおかしい。デュースアドバンテージに鼻を。そう、アドバンテージ鼻を。ああ、そういうことね。我々が作るものは、雑草のお茶です。ちょっと待って、あいつらさ、お茶？あいつら曲お茶？あいつら曲格聞いたばっかりの。無駄のレシピポンポン思いついた。いや、でもそれは僕も分かんない。これなんであいつら。マー君のクリエイティブ性高い。高すぎひん。これをいって煮出すということですね。いや、じゃあお前のクリエイティブにちょっと簡単した。いやいや、これよくあるやつやから。あ、そうなの。うん、ホモサピさんとかがねやってましたから。まあ僕もなんか言うて二番煎じですよ、お茶だけに。はい、こちらです。すげえ、なんかちゃんと色緑やもん。気持ち悪い。絶対熱いですよ。わかるわけないよ。わかるわけないよ、こんなの。考えてください。例えば、緑茶とかほうじ茶の類だったら、総使用類じゃないですか。まあ、そうだね。でも、麦茶は単使用類じゃないですか。なるほどね。いや、でもこれマジな話、単子類やな。トウモロコシと麦茶の方が近い気がするな。でも、もうでもなんかもうそんなんしてパーツ繋いどるけど全くわからんわ。いっせーので、単子類。お、わかりました。
もういや、これはやっぱ、あわ、総勝利かな、俺は。いや、俺はでも、短勝利当てた時の脳汁を楽しみたい。短勝利の方が少ないんやから、短勝利当てた時の喜びを得たい。正解は、はい、短勝利よっしゃーい。なんか、いいバトルしてるね。いい戦いっすね、これ。何する？これする？次もういける。もう4つ。味噌汁、味噌汁。どれする？どれする？これは？待って待って待って。俺こんなん見たことないんだよ。新種？新種じゃんこれ。いや新種とかやめろって。でも現状食っていいもんじゃない。すべての植物って単種よりか総種よりに分かれる分かれる。まあまあそれはそう。非植物に属してたら全部そうなの。そう。はいはいはい。ポイちゃん使ってください。めっちゃいい匂いする、めっちゃいい匂いする。あ、ちゃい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 。なんかめっちゃモザモザみたいな。これはいやいや、毛がやばい、毛生えてる、陰毛生えてるって。はい、これこう分かりました、答えでいい。これもう絶対総種類やろ。嘘やで。さあ、いっせーので、総種類。あ、じゃあ2人とも総種類ですね。はい、さすがに。答え発表いきます。はい、今回使った雑草は嘘、よくない。ブリブリの仕込みきた。待って、これヒゲ根にできん。しゃー、できたー。今回使った雑草はこちらです。何これ。まあ総勝利やな。あ、まあ、どう見ても総勝利ではあるな、うん、確かに。え？何？シュコンあるよな、それ。え？あれ？でもヒゲ根じゃねこれ。ヒゲ根やな。これえ？ちょっと待って。え、でもさ、あ、俺出る。これでも毛状脈、毛状脈に見えるけど。ヒゲ根じゃねこれ。これヒゲ根。まあ言われてみたら確かに見た目はヒゲ根やな。シュコン？シュコンっていう概念なくねこれ。そういうのもあるんよね。まあ総種類単種類。だけじゃなかったって。これ結構だけじゃなかったって可能性は。だけじゃない定人。まあ調べてみるか。わからないときは調べよう。総勝利スペースヒゲで調べてみるか。いや、お前どっち押しじゃん、一応。まあでも総勝利押しかなって感じ。要はこのヒゲ、これがもともとはなんか例えば手根とかがあって、うん、なんかの拍子にその手根がめちゃくちゃ細くなって全部ヒゲ根のように見えてるって可能性もあると思う。例えばいいけどね。でもこいつらな、根元から生えとるんやな。それがおかしいんやな。ああ、シコンじゃなくて。そう、シコンから生えるはずないの、速根って普通、うん、こいつ育ててみいひん。まあ、短種類と総種類って本来子葉っていう最初出てくる根が1枚か2枚かって差ない、本当。ああ、確かに。だからこいつを育て直して決めへん。というわけでドッキリ大成功。なんていうドッキリかだけ教えてもらっていいですか。シコンを割いてヒゲ根にしてみたドッキリ。ちょっともうお前ほんまにさ、ゆっくりで、これあのクソ頑張った、これ頑張ったんや、これクソ頑張った、これいやさ、なんかあるなとは思ってたよ、うん、だって企画おかしいもん、うん、思いのほかお前ちゃんとヒゲねって言ってくる、感動したけどね。まあこうパッと見たら確かにそんな新種もあるんかとは思わさせられるわ、うん、こっちの知識不足のせいで変えた、素晴らしい。やったー、終わったー。